岐阜市は1978年2月8日にイタリア・フィレンツェ市と姉妹都市提携を結んだことを皮切りに、中国・広州市、ブラジル・カンピーナス市、アメリカ・シンシナティ市、オーストリア・ウィーン市、マイドリング区、カナダ・サンダーベイ市の合計6都市と友好姉妹都市提携し、これまで長きにわたり行政、文化、教育、産業などさまざまな分野で交流を深めてきました。そこで岐阜市では友好姉妹都市提携が最も多く行われた2月を岐阜市国際交流月間とし、国際交流への理解を深めるためのさまざまなイベントを開催しています。2月1日木曜日から21日水曜日は岐阜メディアコスモスでパネル展、国際交流展、岐阜市と世界とのつながりを開催し、友好姉妹都市との提携の経緯やこれまでの交流の歩みを振り返ります。また2月25日日曜日午後6時からは岐阜市民会館で岐阜市と中国広州市の友好都市提携45周年を記念して特別記念公演春光花月の夜を開催します。広州芸術学校から歌手や舞踊家、演奏者などを招き、中国の伝統的な歌や踊りを披露するほか、ながら児童合唱団による合唱も披露されます。この事業は国の万博国際交流プログラムモデル事業に認定されており、2025年開催の大阪・関西万博に関する紹介もあります。このほか月間中には国際交流に関する多彩な催しが行われます。いずれも参加無料です。お気軽にご参加ください。ぜひこの機会に世界を身近に感じ、世界とのつながりを体感してください。